モグラによる新谷弁護士殺害。警察は八神に疑いをかけ、重要参考人であるという。現在と過去の事件が交錯する先端創薬センター。かつてその敷地を開発用地として大規模な再開発計画があった。計画を立てたのは関西のゼネコン梶平グループ会長、梶平茂。あのおじいちゃんが全梶平グループ社員1万人のトップ、梶平茂会長だよ。マジか。そこの服部さんは知っとるな。あんたのことは八神さん、この人からいろいろ聞いとる。俺のこと？例えばあんたの弱みが何かとか。服部さんはよう知っとったで。よう、その弱みってのは真冬ちゃんのことか。八神さんの妹分いうとこか。あんたを吸い取るやろ。塩屋が真冬を狙ったのはあんたの指示だったんだ。わしもあんたらの腕を見とこう思てな。何？けどもう協力会がそっちに手出すことはない。このわしが保証したるわ。その代わりどうせ何か条件があるんだろう。一つ仕事頼まれてくれや。神室町の探偵として。空来た。今から1年前、わしは厚労省のある土地でどでかい再開発を計画しとった。ああ、服部さんの書いた記事は見たよ。さすがやな。計画用地は医療システム産業開発機構の土地全部、神室町が3つ4つ楽に入る広さや。厚労省の風見大臣ともなしつけて、周りの土地も行産安値で買い漁ってな。あとは早いとこ創薬センター他に潰れてもらうだけやった。けどそれを大人週末ほどわしは先が長ない。そこでつこたんが橋木いう男や。今送った写真の男がその橋木です。橋木は創薬センターの副所長でな、わしはそれを抱き込んでセンター閉鎖に向けてサボタージュをさせとった。サボタージュ？ああ、できる研究員は追い出したり、めぼしい研究はよそに情報を漏らしたり、ようやっとったで、あいつは。そりゃまたあっぱれなゲス野郎で。じゃあ橋木はあんたのスパイだったわけだな。ああ、ところがや、ほとんど瀕死やった創薬センターがあれのおかげで一気に息を吹き返しよった。あれ？アドテックなんや。あの日を境に大臣もセンター存続に手のひら返し、木戸の側について再開発は白紙や。わしと橋木から容赦の橋を外しよった。その橋木は今どこに？死によった。え？半年前神室町で殴り殺されたんや。センターの副所長が殺された？今も犯人は見つかっとらん。警察は酔っ払い同士の喧嘩や言うて済ましとる。八神さん、あんたにはその事件を調べてほしいんや。わしは橋木は計画的にやられたんやと思うと。計画的に殺されたって、そう考える根拠は？あいつはアドデックナインをまがいもんやと疑うとった。まがいもん？なんでだ？センター閉鎖の話が出た途端、急に画期的な新薬の論文発表や。
タイミングは良すぎるやろ。ハシキはアドデックナインに何やからくりがあるはずや言うてたで。そやからその裏を嗅ぎ回ってたんや。カムロ町で殺されるまでな。じゃあ例えば木戸あたりがハシキを殺したって言いたいわけ？ほんまにそうやったら今からでもセンターは閉鎖やな。再開発は仕切り直し。あの土地に突っ込んだわしの金が何倍にもなって帰ってくる。せやけどな、このままやったら千億がドブなんや。え、千億？わしらがカムロ町から引けん理由がそれよ。そら執念深くもなるか。あの創薬センターには何や裏がある。新谷いう弁護士もそこに近づいた途端やったやろ。めぐられたのは何かがあるんや。あのセンターにはもしそうならあんたかて調べずにはおられんはずやな、八神さん。せやからわしはあんたを選んだやで。この仕事他に頼めるやつはおらん。服部さん、あんたのおかげで真冬がさらわれるとこだったら何か言うことはないのか？私もここへは梶平会長に無理やりさらわれてきたようなもんです。好きで八神さんのことを喋ったわけじゃありませんよ。それでも一言謝ったって良さそうなもんだ。ふざけたやつだよ。それよりもうそろそろ行かない？ほら厄介なのが目を覚ましそう。そうだな、すぐ出よう。ああ、創薬センターの副所長で橋木。そう、半年前にカムロ町で殺されたらしい。急で悪いけど星野君の方で事件の情報を集めといてくれるか？明日まで。ありがとう。ほんじゃま、この続きは明日源田事務所でだな。ああ。お疲れ。八神さん。うん、僕やっぱり八神さんと組んで正解だったよ。一気に梶平の会長まで出てきたからね。梶平の不正の調べもはかどりそう。俺の方もおかげで真冬が助かった。ありがとうな。じゃまた用ができたら呼んで。Thank you.
して歩いてんじゃねえ。かかってこい。たくいい加減にしろよ。ったく、時間食っちゃったよ。またな。しばらく寝とけっての。やあ、タボ、来たか。早いな、会長さん。星野くんが資料をまとめてくれたってよ。例の橋木の事件。あの、昨日真冬が襲われたんですって、教令会に。ああ、もう真冬と話した。ええ、でもちょっと嬉しそうでした、八神さんが助けてくれたって。八神さん、源田先生、今日も来ないのか。いえ、昼過ぎには来るそうです。声はまだ元気ない感じでしたけど。そっか。それより昨夜頼まれた件です。橋木って人の事件調べときました。俺にも聞かせてくれよ。先端創薬開発センターの元副所長、橋木徹さん、半年前に殺害された当時51歳、深夜神室町の路地裏で倒れているところを発見されました。誰かに殴られたようで、すでに意識はなく、その3週間後に病院で亡くなっています。3週間も？ええ、その間ずっと昏睡状態だったみたいで。誰か事件の目撃者は？犯行そのものを見た人はいなかったようです。ただ事件の直前、橋木が酔って声を荒げてた姿は大勢に目撃されてます。相手は黒いレインコートの男。黒いレインコート？ええ、でもその続報はなしです。多分警察でもそいつを見つけられなかったんじゃないですかね。とまあ、ネットに落ちてた情報はこんなところでした。
事件の大枠だけですね。いや、とりあえずは十分だ。梶平会長は橋木が計画的に殺されたと。ん？ああ、そう言ってた。でも本当に単なる喧嘩だったのかも。ええ、実は僕もそう思いました。もし犯人の目的が橋木を殺すことなら、なぜその場でとどめを刺さなかったのかなって。つまりただの雪吊りの喧嘩だったから、橋木は即死じゃなかった。いや、俺は逆だと思うがな。え？犯人はプロで、しかも凄腕だ。なんでそう思うんだ？ええ、どうしてです？なんでって、結果だけ見りゃこの犯人は人一人静かに殺してのけたわけだろ。もし殴ったその日に橋木が死んでたら、警察も殺しとして動く。だがよ、気失ってただけじゃ、よくある酔っ払いの喧嘩でしかねえ。そんなもん、カムロ町じゃ腐るほどあんだろ。確かに、事件から亡くなるまで間が空いたせいですかね。橋木が死んだことは全然ニュースになってません。一応、日本の科学界では名のある人だったのに。じゃあこの犯人は、橋木が致命傷か見極めて、すぐには死なないように加減した。そんなことできるんですか？だから犯人は凄腕なんだって。こいつは相当暴力を分かってるやつだぜ。だろ？まあ一理あるのは認めるよ。けどそう決めつけるにはまだ材料が足りない。まあな。材料というと？橋木殺しの捜査資料とか詳しい死因なんかも知りたい。となると、ここはまた綾部刑事の出番じゃないか。ああ、俺もそう思って、実は昨夜電話してみたんだがよ。なんだよ。今は例の黒岩に締め付けられて動けねえだと。まあしょうがねえな。だから代理の人間が話を聞いてくれるそうだ。例の火事のラマンでな。お前も行くだろ？ああ、もちろん。出発するか。なんか俺ら出待ちされてたみてえだな。ああ、ありゃあ松金組のもんだぞ。なんでだろうね。ずいぶん殺気が向けられてるような。お？お前もそういうのが分かるようになったか。もしかして俺ら教令会とつるんでるように見られてるんじゃ。何にしても言い訳は聞いちゃくれねえようだ。
加減にしろよ。行くぞ。ここに綾部の代理ってのがいるはずだ。どんなやつなんだ。さあな、向こうから声かけてくるんじゃねえか。そんじゃまあ探してみようかね。もしかして俺のこと呼んだ？座って隣。早く。うん？前にどこかで。冗談はやめてくれる？冗談って。いいから。それより場所はここでいいの？それとももっと人目につかないとこ行く？いや、まずは落ち着きなよ。無理。とにかく早くしてほしいの。おっと、参ったな。は？ノリが良くて情熱的なタイプね。そんなに嫌いじゃないよ。でも一応俺もこう見えて慎重っていうか、初対面の女性とは。八神くん、本当に私がわからないの？ん？誰？なんでお前、真冬？ノリが良くて情熱的な女じゃございませんの。申し訳ないですね。いや、っていうか、なんでここに？綾部刑事の代理。お前が？え？綾部とはどういう？今朝、彼から急に連絡があったの。自分の代わりに八神くんに協力してほしいって。捜査資料、創薬センターの橋木が殺された事件のね。必要なんでしょ？検察から持ち出してきたのか。やばいだろ。だからちゃんと返送したし、ここでなら大丈夫なんでしょ？ドキドキしてるけど。無理すんなって。いいの、昨日助けてもらったお礼だから。それともう一つ、泉田健二の件だけど。ん？やっぱり新谷先生のことで八神くんを逮捕する気みたい。そっちも早く何とかした方がいいよ。分かってる。ありがとうな。じゃあね。誰だ今の姉ちゃん。綾部の代理だよ。あ？なんだよこれ。これ捜査資料か？橋木が殺された時の。真冬が検察から持ち出してきてくれたんだ。真冬ちゃん？じゃあさっきお前といた姉ちゃんが？俺も最初気づかなくて怒られたよ。よう、お前も見てみろよ、この橋木の資料。これ橋木の経歴か。さすがの高学歴って感じだな。
創薬センターの副所長になったのが4年前。ってことは、お前が大久保の弁護をしてた時にはもう橋木もセンターにいたんだな。木戸と各研究に予算を割り振ってもいたらしい。となると橋木もセンターじゃ結構な権力者だったはずだ。こっちは現場の資料地図だぜ。ここが橋木の倒れていた場所だ。その1時間くらい前には近くのキャバで飲んでたらしい。で、これがそのキャバだ。店の名前はクイーンルージュ。あっこは結構高いのに羽振りがいいね。橋木は一人でクイーンルージュに来てたのか。いや、もう一人同僚といたみてえだな。ん？例のショーノってやつとだ。じゃあ橋木は創薬センターからわざわざカムロ町まで来てショーノと飲んでたのか。そこで何を話してた？さあな。店を出た後、ショーノの方は橋木と別れて一人でタクシーに乗った。で、創薬センターに戻って木戸と話してる。タクシー会社の記録で裏も取れてるみたいだ。つまりショーノにはアリバイがあるってことか。あと木戸もそうだな。ああ、橋木の方はタクシー乗り場でレインコートの男と言い合いになって、その後路地裏で倒れているのが見つかった。死んだのはその3週間後だ。ひどいな。死因は殴打による脳挫傷と。殴られたのは14、5発。手袋越しに殴られたとみられ、指紋は検出できず。これでやっと事件の大枠が分かったってとこか。で、次はどう動く？現場の場所が分かったんだ。橋木が倒れていた場所を見に行く。クイーンルージュって店もその近くだ。
カイトさん、悪いけど橋木の役頼める？ああ、この辺だってな。こうか。さすが、死体役のオファー来るよ。ふざけんな。半年前、平日の夜11時過ぎ、店で一緒に飲んでいたショーのタクシーに乗せて別れた直後、橋木はレインコートの男と口論し、その後ここで倒れている姿が発見された。ショーのがタクシーに乗ったのは昭和通りだ。そこから喧嘩するためにわざわざ場所変えたわけか。ここの人気がない感じ。犯人は初めから橋木を殺す場所としてここを選んだ。そこまで言い切れるか。まあ刑事の勘ってやつ。誰が刑事だよ。ここはもういいだろう。タボ、事件から半年だ。何か証拠が残ってるわけでもね。ああそうだな。どこ行ってたんだよ。出発するか。クイーンルージュ。真面目な研究者たちもこういうとこ来るんだね。ショーノはともかく、橋木は真面目じゃないだろう。梶平のスパイだったんだから。まだ開店前か。誰かいりゃいいけどな。すいません、誰かいます？どちら様で？まだ開店前です。それにうちは完全会員制でして。ああ、先端創薬センターの橋木さんいるでしょ。あの人からの紹介なんだけど。橋木さん？さあね。それに紹介ならご本人から直接していただかないと。橋木さんが死んだのは知ってますよね。半年前この店を出た後殴り殺された橋木さんです。あんたら誰だ？警察じゃないでしょう。カムロ町の探偵だよ。八神探偵事務所。事件があった夜のことを聞かせろ。何なんだてめえ。そんな前のこと覚えてねえよ。いや別にあなたの話じゃなくてもいいんです。この店テーブルに女の子がつきますよね。できたら橋木さんのとこについてたことを話したいんだけど。さっさと帰れって。うちがあんたらに協力する義理なんてねえよ。ちゃんと誰かの紹介受けてメンバーになったら話くらい聞いてやってもいい。ただ一応言っとくと、うちのお代は少々お高いんでね。そんなちんたらやってらんないんだよ。なら帰んな。よう、この店今女の子募集中なんだな。ああ、じゃあこの子なんてどうだ。即採用だろ。へえ、まあそうだね。悪くはないね。悪くはない、この女の子で。ずいぶんハードル高いな。あのさ、うちは女の子の質が売りなの。そういう子はがっぽり稼げる。ただし質のいい子ってのは可愛いだけじゃないよ。それ以外の個性や魅力が大事なわけ。どういうつもりだ、カイトさん。あんた真冬に怒られるぞ。橋木とショーノが何話してたか探るためだって。キャバ嬢として潜入できりゃぼっちりじゃねえか。バカ言ってんじゃないよ。そんなの頼めるわけないだろ。
じゃあこっちの子は？沙織さん？無理だって。真冬でまあ悪くはないねだぞ。他にいねえだろ。誰これ？紹介してもらえんの？は？この写真じゃ地味に見えるけど、いいね。磨けば光る。俺にはわかるよ。星野くんが前に言ってたんだよ。沙織さん、あれ実は相当いい女ですよって。マジかよ。あんたここの店長か？ああ。その女の子ぜひ連れてきてよ。実物見てみたいから。でよかったら文句なしで即採用するよ。任せとけ。じゃあまたな。行くぞダボ。たくも期待してるよ、あんたたち。というわけで、沙織さんをキャバ嬢として送り込む。これ以上手っ取り早い道はねえぞ。簡単に言うけどさ、だいたい沙織さんがオッケーするか？彼女だったら食いもんで釣れる。美味しい和菓子の差し入れとかでよ。なんかとびきりのやつで。和菓子だったらしょっちゅう差し入れしてる。今さらそれぐらいで釣れるか？だからこれまで差し入れたことがないくらいとびきりの上物にするんだよ。ん？それってどんなの？俺が知るかよ。スイーツ探しはお前に任せた。たく言い出したのは海藤さんだろうが。矢上氏、何でしょう？ちょっと探してるものがあるんだ。おお、今度は何をお探しで？和菓子には目がない超甘党の女子が絶対に食いつくようなとびっきりの一品。矢上氏、古典的な作戦ですね。今時そんなのに釣られる女子はいるのですか？いるんだって。作戦を考えるやつも引っかかるやつも。そうなのですか。ならばいつも通りユッターで調べてみますので、何か検索ワード。そうだな。それじゃあ限定和菓子で頼む。承知しました。そちらに画面を転送しますぞ。全然ダメです。999件以上、検索結果が多すぎます。全然限定品じゃないな。矢上氏よ、他のワードを追加して絞り込んでみましょう。いいですね、かなり数が減りましたぞ。なるほど、軽眼ですね。お菓子そのものではなく、お店の方に絞って検索してみたのですか？ああ、新規オープンしたばかりの店の和菓子ならさすがに食べたことはないはずだからな。さすが矢上氏ですな。ここからさらに絞り込むのは簡単ですぞ。ああ、神室町を追加してみてくれ。よし、減った。どれどれ、京都で有名な老舗の竹光が神室町の七福通りで新規オープンですと？ビンゴ、そこに行こう。でも矢上氏、これ限定品ですぞ。今から行って買えますかな？行かなきゃ買えないだろ。愛しの女子にあげるのか、はたまた別の用途か知りませんが、まだあるといいですね。とにかく助かった。センキュー。ま、健闘を祈りますよ。
した顔してんな。もうどうなんだよ。時間食っちゃったよ。またな。この店、京都の本店がネットランキングで評判なの。カムロ町にオープンしてくれてラッキー。困るんだよね。京都の老舗だかなんだか知らねえが、この町で商売するにはルールを守ってもらわねえと。ですから、ちゃんと役所には届け出をしています。だからそういうこと言ってんじゃねえんだよ。他にも通すところがあるだろって話。まさかみかじめを払えってことですか。みかじめ？さあ何のことかわかんねえな。ただルールを守れって言ってんの。ちょっとすいません、通してもらっていいですか。あ、なんだてめえ。兄ちゃん悪いな、今大事な話をしてんだ、後にしてくれ。限定の和菓子ってまだあります？いや、てめえ舐めてんのか。今こっちが話してる最中だっつんだよ。兄ちゃん、こっちが優しく言ってるうちに消えた方が身のためだぞ。そっちこそすぐ消えた方がいいんじゃないですか。あ？こんな人前でみかじめせびってちゃ通報されちゃうよ。なんなら俺がしよっか。チッ、まさか仇には手出さねえだろうと高く食ってやがんな。見くびられたもんだ。ちょうどいい、見せしめにこいつぶっ殺してこの町のルールを教えてやれ。今なら警察沙汰にしないで済ませてやるから、さっさとどこかに行きな。くさ。ありがとうございました。いやいや大したことじゃないです。それより限定の和菓子が欲しいんですけど。すみません、今日はもう完売しちゃってて。売り切れか。もっと早くから知ってればな。いや、あります、ありますよ。え？一般のお客様用とは別にテレビとかの取材用にいくつかストックがあるんで、それならまだ残ってるはずです。へえ、老舗ともなるとそんなのあるんですね。それ売ってもらえません？ご迷惑おかけしたお詫びに差し上げますよ。あ、本当に？それじゃ遠慮なく。それじゃあ私はこれで。本当にありがとうございました。
源田先生、もういいんですか？ああ、さっき復帰したとこだよ。あ、沙織さん、これ。八神。あ、すいません。俺今ちょっと沙織さんに用が。ああ、こっちが先だ。話がある。え？そこ、座れ。星野君から全部聞いた。下手な言い訳するなよ、八神。全部って？新谷の件だ。よせっつったのにお前どっぷり首突っ込んでんだろう。星野君まで巻き込みやがって。前にも言ったがよ、新谷はあれでも俺にとっては可愛い弟子みたいなもんだ。そのあいつが死んで体中まるで力が入らん。昨日まで何食っても喉を取りやしなかった。この上お前や星野君までやられたらどうなる。そうやって寝込んでるうちにこうも思ったんだよ。こんなんでこの先もカムロ町で弁護士続けられるのかなってさ。でもな、俺が間違ってた。え？弟子を殺されたのに泣き寝入りして何もなかったような顔でいられねえよ。いられるわけがねえ。この町では戦う意志のねえやつが生き残っていくことはできねえ。カムロ町で生きていく奴らはみんながみんな上見て這い上がろうとしている連中だ。だから他の奴に食い物にされたくなきゃ強がりでもあったりでもとにかくファイティングポーズを取り続ける。それができなきゃ今すぐ新谷が殺されたこともきれいさっぱり忘れてこの事務所も畳むしかねえ。違うか八神、お前は本気だよな。本気で新谷の仇取るつもりなんだよな。はい。よし、なら星野君のことも遠慮なく使ってやってくれ。うちも新谷の仇討つまで再三度外視で事件を追う。必ず犯人を突き止める。もちろん俺にもできることがあれば何でもやる。遠慮しないで何でも言えよ。ありがとうございます、源田先生。ただしこれ以上の犠牲者はなしだ。お前らに万一のことがありゃ俺もおめおめ生き恥さらすつもりはねえ。もちろん気をつけます。で、手始めにというわけじゃないんですが、俺が今力を借りたいのは沙織さんなんです。沙織くん？ん？美味しかったでしょう。で、折り入って相談があるんだけど。無理です。そこをなんとか。ほら、お菓子全部食べちゃったろ。罠だったんですね。やり方が卑怯です。まあまあ、一日キャバ嬢なんて面白そうじゃねえか。ただその店の店長、なんで沙織君が気に入ったんだろうな。大丈夫だって。別にナンバーワンになれって言ってるわけじゃないんだし。嫌です。格好さえなんとかすりゃキャバ嬢に見えるって。年だってごまけ。嫌です。さっきのお菓子気に入ったろ。また買ってくるから。嫌です。こらちょっと無理なんじゃねえか。まあ実は俺もあの店長のヨタ話を真に受けんのはどうかなって。僕はヨタ話だなんて思いません。一体沙織さんを何だと思ってんですか。
いやでも沙織さん嫌がっちゃってるし。それはお二人が沙織さんに失礼だからですよ。ナンバーワンじゃなくてもいいだの、年がごまけるだの、皆さんは沙織さんの本当の魅力を知らなすぎます。沙織さんなら絶対カムロ町のナンバーワンにだってなれますですよね、沙織さん。そこまで言われちゃしょうがないですね。え？私やります、カムロ町のナンバーワン。そうこなくちゃ。じゃあ八神さんはまずドレスを選んであげてください。ヘアメイクもしなきゃ、少しぐらいお金かかっても構いませんよね。お、うん。でも俺が選ぶの？大丈夫、ここはカムロ町ですよ。キャバ嬢御用達の専門店がありますから、そこで選べば間違いありません。ただ目的はナンバーワン取ることじゃ。ハシキが死ぬ前にショウノとどんな話をしていたか探るんですよね。そうそう分かってます。ナンバーワンを取るのはあくまでついでですよ。それじゃ参りましょう。やっぱりそう来なくっちゃ。まあよかったじゃないか。でもうまくいかなかったらあとは怖いな。大丈夫、大丈夫以外考えられない。八神さん、沙織さんのドレスですけど、昭和通りにルマルシェって店がありますよ。カムロ町のキャバ嬢御用達です。星野くん、なんでそういうのに詳しいんだ？うちのクライアントにはキャバ嬢も多いですから。それよりドレスが決まったら沙織さんの写メを送ってください。その感じを見てメイクする美容室を検討します。本当は俺より君が付き添った方が良さそうだな。八神さん、お願いします。わかった、よし行くか。まずはドレスからだ。どちらまで行かれますか？それでは出発いたします。いらっしゃいませ、ようこそルマルシェ。彼女のドレスを選びに来たんだ。クイーンルージュって店に出るんだけど、おすすめあるかな？もちろんございます。それではドレスをお選びください。
どう沙織さん、着替え終わった？待ってください、着慣れないもので。なんかデート中のカップルみたいだな。真冬に怒られますね。沙織さん、あいつとは幼なじみだったんだろう？ええ、中学校の時に。それからしばらくブランクがあって、大学の法学部で再会したんです。そうだったな。真冬はいかにも裕福なお嬢様育ちで、私の方は人見知り。中学のクラスでもいじめられてたんです。真冬はことあるごとに私をいじめっ子から守ってくれました。彼女はその頃からもう検事を目指してて、私はそんなあの子に憧れたんです。一方的にですけど。もしかして沙織さんはそれで法律を？ええ、だから最初は私も検事を目指してたんです。でもやっぱり悪人を裁くより弱い人を守る弁護士の方が性に合ったみたいで。なんか今日はよく喋りますね、私。人に歴史ありだ。そういえば真冬にも小さい頃憧れの存在がいたそうです。ん？あの子が子供の頃、お母さんと歩いていたところを車にひき逃げされたんですけど。ああ、聞いたことあるよ。お母さんが真冬をかばってしばらくは意識不明で危なかったとか。ええ、その後ひき逃げ犯が捕まったんですが、裁判の時もお母さんはまだ眠ったままだったんです。ひき逃げの状況はまだ小さかった真冬ではとても説明しきれません。でも担当した検察官は辛抱強く現場で起きていた全てを調べ上げて状況を理解してくれた。すげえ。物を言えない被害者に代わって正義を貫いてくれたんです。それがあの子にとっての初恋だったのかも。初恋？検察官に？その人は今真冬の上司で、森田検事生です。え？森田検事生か案外親父趣味だったんだな。矢上さん、私が真冬を紹介した日覚えてます？3人でテンダーで飲みましたよね。あの日森田検事生は別の女性と結婚を。それで私、真冬にもっといい男の人を紹介したくて、だから矢上さんを呼んだんです。そういや最初はちょっと暗かったよな、真冬ショックでした。いや別に全然。あのさ、真冬は妹分みたいなもんでさ、俺は別になんとも。そもそも俺とは育ちも違ってて。あの、ごめんなさい。わかりました、もういいですわかりゃいいよ。あの、着替え終わりました。ん？へえ、いいんじゃない？本当ですか？あ、そうだ、ちょっと写真撮らせて。勝手に写真をアップすると人格権の侵害に。いや、星野くんに頼まれててさ、ドレスに合わせてメイクを考えたいとか。はあ。と、早速電話かかってきた。星野です。完璧じゃないですか、矢上さん。沙織さん、やっぱり最高に綺麗です。かーいいなー。やっぱり僕も一緒に行くんだったかな。で、美容室はどこにすればいい？そうですね、同じ昭和通りに美容室チェリーってお店があります。ちょうどそこから近いし腕も確かですから。分かった、ありがとうな。
いらっしゃいませ。今日はどのようにいたしましょう。へえ、こりゃ想像以上だね。そんなにジロジロ見ないでください。ごめんごめん。よし、それじゃクイーンルージュに行こう。ヒュヒュー、見ろよ、すげえいい女。すごく綺麗な人だな。ちょっと、何他の女に見とれてるのよ。あ、ごめん、ごめんってば。お姉さん、どこのお店で働いてるの？よかったらうちに来ない？倍出すから。今の子どこの店の子？案内してよ。どうぞ。お待ちしておりました。
いつもありがとうございます。お、あんたか。例の写真の女の子は連れてきてくれるんだろう。そしたら今夜から働けるか。実際会って問題なければね。確かに素材は良さそうだったけど、磨いて本当に光るかどうかはまた別の話で。いや、これは…こちら、白崎沙織さん。採用ですってすごいな、まったく。ぜひうちで働いてよ。白崎です、どうも。彼女まだちょっと緊張してて喋りが硬いのは。実にクールだね。喋りもとってもいい。は？私、接客の経験ないんですが。そんなの全然問題ないですよ。そのルックスなら経験なんて何とでもなります。まずは控え室にね。さあ、どうぞどうぞ。今日だけですよ、山見さん。橋木と正野がこの店でどんな話をしていたのかを探るんだ。その日ついてたキャバ嬢と直接話がしたい。なんとか見つけてみます。店が終わる前に電話しますから。沙織さんだったね。こっちだよ、ついてきてくれる？さて、接客の経験はないってことだけど、正直全然問題なさそうだね。受け答えもしっかりしてるし。そうでしょうか。ほら、ちゃんと丁寧語使えてるでしょ。若い子だといきなりタメ口とか普通だし。私、若くありませんから。うちは神室町でも高級店の部類に入るから、当然お客さんの質も他とは違ってくる。一流企業の幹部クラスが接待に使ったり、芸能人がパーティーに使ったりすることもある。そういう人たちが相手の仕事になるから、とにかく失礼のないように。 OK？ わかりました。あの、何か気をつけることはありますか？まずはどんな話でもとにかく相槌を打つ。楽しそうに興味あるふりをして褒めちぎれ。なるほど、褒め殺しですか。そしてグラスが空いたらすぐに注文を促す。あわよくば自分の分も一緒に。おねだりすればいいんですね。ああ、ボディタッチされながらのおねだりとか、おじさんはコロッと参っちゃうから。それは無理です。まあ、女の子は君だけじゃない。同じ宅に他の子もつく。先輩の接客を観察して真似すればいい。みんなそうやって一人前になっていくんだ。頑張ります。スミレです。ミカです。沙織と申します。おお、これはまた奥ゆかしい美人だね。さあ、座って座って。失礼いたします。と、まあそんなわけで、会社の窮地を救うためまだ若かった私にお鉢が回ってきたというわけさ。今で言うところのブラック上司ってやつですか。無茶ぶりにも程がありますな。でもそのピンチを無事に乗り切られたんでしょ。お、わかる。ええ、だってすごく頼りがいがあるというか、仕事できる感じがしますから。感じってそんな気がするってだけじゃないか。大事大事、この子はちゃんと見抜いてるの。うちの社長は気づくのが遅いんだよ、ったく。
お楽しみ中のところ失礼します。スミレさん、ご指名入りました。あら、ごめんなさい。これで失礼しますね。しかし、出世する人間というのは多かれ少なかれみんなそういう試練を乗り越えてるもんさ。おっしゃる通りで。君はどう？そういう経験ある？寝てた？ね、寝てないし、ちょっと意識飛んでただけ。意義です。同様の趣旨の発言を繰り返しているだけです。意義って裁判か。こりゃいい漫才コンビですな。沙織ちゃんは弁護士に向いてるよ。うちの顧問弁護士になってもらうかな。そのお話、詳しく聞かせていただいてもよろしいですか。なんかごめんね、フォローしてもらってばっかりで。え、ああ、気にしないでください。私、そうやって周りに気を配るのを慣れてますから。キャバ嬢、向いてるんだね。私は全然。私なんかより、よっぽど慣れてそうだったけど。この仕事始めてどれくらいなんですか？半年くらい？まあ、あの頃よりはちょっとマシになったけどさ。新人の頃はマジ最悪。私がどんくさいせいでお客さんを激怒させちゃったことがあって、そのことがずっと忘れられなくて、また怒られたらどうしようって頭の中そればっか。仕事をしてれば誰でもそういう経験ありますよ。あ、それがね、そのお客さん、うちの店を出た後で亡くなっちゃったの。え？知らない？男の人が酔っ払って喧嘩して殴られたのが原因で死んじゃったって話。結構すごい人だったんだけど、アドデックナインっていう薬の開発に関わってる。創薬センターの橋木さん。そうそう。あ、なんだ、知ってるんだ。ニュースにもなってましたから、私もちょっと引っかかってて。あの日、私が注いだお酒のせいで酔っ払って、私がどんくさいせいで機嫌悪くなっちゃって、それで喧嘩なんかしちゃったのかなって思うと、なんか責任感じちゃってさ。私ずっと売り上げ全然だし、このままだとお店クビになっちゃうかも。なんとかして売り上げ出さなきゃいけないのに、どうしても橋木さんのことを思い出しちゃって。あの、美香さん、そのことなんですけど。美香さんと沙織さん、新規お願いします。あ、はい。ごめんね、変な話しちゃって。沙織さん、大丈夫？あ、すみません、すぐ行きます。グラスが空ですけど、何か飲まれますか？え、あ、そうだね、どうするか。景気よくボトルとかいっちゃう？そうしたいところだけど、
今月はちょっとな。そうなの？そんな釣れないこと言わないで。もっと遊んでみてもいいんじゃない？え？そうそう、たまにはパーッと遊んだ方がすっきりしますよ。よし、ここはボトルを入れときますか。やったー、超素敵。ボトル入ります。沙織さん、マジありがとう。こんなすごい売り上げ出したの私初めて。そんな、ミカさんが頑張ったからですよ。ねえねえ、この後終わったら飲みに行こう。私おごるからお礼したい。え、でもそんな。あ、じゃあ私イーバーを知ってるの。そこに行かない？私もミカさんの話聞きたいです。オッケー、あとちょっとだからそれまで頑張ろう。もしもし、八神さん。ああ、そっちはどんな調子？半年前、橋木のテーブルについてた子と友達になりました。店が跳ねた後、テンダーへ連れて行きます。すごいな、完璧じゃん。しかも跳ねた後って。八神さんは今どちらですか？うちの探偵事務所。実は沙織さんと別れた後、俺の方でもいろいろあってね。いろいろ？うん、まあいろいろ。今日だけですよ、八神さん。橋木と正野がこの店でどんな話をしていたのかを探るんだ。その日ついてたキャバ嬢と直接話がしたい。なんとか見つけてみます。店が終わる前に電話しますから。もしもし、星野君か。沙織さんの件おかげでうまくいったよ。クイーンルージュに入り込めた。やっぱり僕は絶対に大丈夫だと思ってましたよ。八神さんもお疲れ様でした。今夜はこれからどうするんです？沙織さんから連絡を待つ。それまでは待ちだな。どっかで時間潰すよ。わかりました、気をつけてくださいね。ああ。もしもし。
な。おう。ねえ。しばらく寝とけっての。
減にしろや。いらっしゃいませ。ありがとうございました。ああ、坊。ああ。ねえ。え？あぼ。なあ。お。八神さん。
まで行かれますか？それでは出発いたします。なあ、お助け。ええ、
まったくもう。何？頼むぜ。
見つけたぞ優等生やら。またお前か。ちょっとしつこすぎるんじゃないか。てめえのせいで俺は恥かいたんだ。一度ならず二度までもな。このまま引き下がれるかってんだよ。自業自得だろ。自業？なんだそりゃ。知的ぶってんじゃねえぞ俺。マジかこいつ。榊ば。ねえ笠井、お腹減ったよ。景品同盟してんの榊ばっかりと。今日はこいつがお前の相手だ。してんのこいつが。ねえねえ笠井、本当にこいつをやっつけたらご飯おごってくれるの？もちろんだ。肉でもラーメンでもピザでも何でもおごってやる。本当だね。じゃあデザートもいいよね。ケーキでもプリンでも何でも食え。じゃあカレーはデザートに入れていいのかな。食いたいもん食いたいだけ食わせてやるから。おい、そんな奴の口車に。ご飯。おいおい、どんだけタフなんだ。お前のパンチなんて全然効いてねえみてえだぞ。さあ榊ばボコボコにしてやれ。あれ、おい何ボケっとしてやがる。とっととやれ。お腹が減った。はご飯の時間みたいだよ。え、お友達は帰っちゃったみたいだぞ。おととい来やがれ。だからそりゃこっちのセリフだって。
ばらく寝とけっての。またな。お前が帰ってくるのを待ってた。少し事務所で話せないか。また任意の事情聴取？次は札持ってくるんじゃなかったか。なんだとこら。野暮なこと言うなよ、八神さん。じゃあ汚いところですけど。それで何の用です？検察内部に裏切り者が一人いる。俺が思うにそいつは女だが、ある事件の捜査資料を持ち出した。その資料は創薬センターの副所長がカムロ町で殴り殺されたって事件のもんだ。あんた心当たりは？さあ、ありませんね。捜査資料の横流しだと？たく許せないよな、綾部。同感です。どいつもこいつも警察舐めてやがる。話ってのはそれだけですか？ここんとこ警察もお忙しいでしょうに。他に用がなければもう明日泉田検事がお前と話したいと言ってる。新谷殺しの件でだ。お前が応じなきゃ逮捕状を請求するとさ。俺を犯人扱いする根拠は？それは捜査上の秘密だよ。とにかくお前は地検に行って検事と話せ。潔白ならなんてことねえだろ。札が出たらお前だっていろいろ面倒になるんだ。だがその前に自分を弁護するチャンスが来た、そう思えばいい。アドバイスどうも。泉田検事は知らない仲じゃないんだろ？なんで疑われてるのか分かってなきゃ弁護なんてできないよ。じゃあ行けばそれも分かるのか？さあな。そいつは検事の出方による。分かったよ。お互い誤解を解くいい機会かもしれない。明日また連絡する。あの上司にずっと連れ回されててね、まるで身動きが取れねえんだよ。そうらしいな、ご愁傷様。そっちはどんな調子？半年前、橋木のテーブルについてた子と友達になりました。店が跳ねた後、テンダーへ連れて行きます。すごいな、完璧じゃん。しかも跳ねた後って。
沙織さん。お待ちしてました。こちらは美香さんです。八神です。少しいいかな。どうも。半年前に美香さんがついた客、この男で間違いない？うん、そう。橋木と正野のことはもう確認しました。美香さんが二人のテーブルについていたのは間違いないです。その人、正野さんでしょ？そう。二人の様子はどんなだった？まあ、パッと見はよくいるサラリーマンの上司と部下って感じ。橋木さんが上司の悪口言って、それを正野さんが愛想笑いで聞いてて。例えばどんな悪口？全部木戸さんって人の悪口知ってる？アドデックナインって、認知症の新薬。え、ああ知ってるよ。ちょっと前までテレビでもすっごくやってたもんね。木戸さんはそのアドデックナインを開発してる一番偉い人だって。橋木たちはその木戸さんを悪く言ってたんだね。うん。木戸さんはさ、アドデックナインで儲けたいって人たちから接待とかお金も受け取ってるんだって。裏社会ともつながってるとか橋木さんはそう言ってたよ。裏社会？木戸さんがヤクザなんかとつながってるとか？詳しくは分かんない。でも新薬の利権っていうの、とにかくいろいろおいしい話ちらつかせてだいぶ悪毒やってるんだって。なるほどね。ところで半年も前のことよく覚えてるね。だって橋木さん、店出た後誰かに殴られて死んじゃったでしょ。マジびっくりしたもん。確かにな。それに私、アドデックナインのことはもともと知ってたんだ。うちもおばあちゃんがアルツハイマーだからさ。アドデックナイン、本当に早くできたらいいのになって。だから橋木さんたちの会話をよく覚えてたの？うん。なのに木戸さんが実は悪どいとか聞かされてさ、悲しくなっちゃうよね。そっか。事件のあった夜、正野の方は店でどんな様子だった？あの人は私のおっぱいばっか見てた。橋木さんは必死に木戸さんの悪口言ってたけど。ほうほう、じゃありませんよ。なんか私に気づかれないようにチラチラ見てて、それがかえってキモかった。つまり正野は橋木の話には興味なさそうだった。うん、そんな感じ。愚痴っぽい上司にむっつりスケベの部下か。でもしばらくしたら橋木さんがこう言ったの。アドデックナインにはなんかでかい問題が隠されてるだろうって。でかい問題って？なんて言ってたっけな。捏造とかでっち上げとか。データの捏造、薬の効果のでっち上げ。そう、それで。なんかアドデックナインってそれくらいできすぎたものなんだって。だからそんなのが急に出るなんておかしいって言ってた。橋木が正野と本当に話したかったのはそこだな。ええ。それで正野はなんて？ただ何もありませんって言ってたよ。でもね、そしたら橋木さん絶対何かあるはずだって怒り出しちゃって、なんか必死すぎてみんなドン引きって感じ。橋木は必死だったはずだよ。ん？梶平の会長相手にセンターを潰せると豪語してたんだからな。ふーん。橋木か正野の口から梶平って名前は出なかった？梶平？関西で大手のゼネコン、橋木はその梶平のスパイでセンターを潰そうとしてた。潰すって？でも橋木さんって
副所長とかセンターの偉い人でしょ。ああ、なのに金で梶平に抱き込まれてたんだ。でも梶平って名前は聞き覚えないな。今夜は疲れてるとこありがとう。もういいの？ああ、助かったよ。気をつけて帰って。ありがとう。沙織さん、明日はお店何時に出勤？ごめん、私今日で辞めるんだ。え？一晩だけだったけど、いつもと違う自分になれたし楽しかった。マジで残念。沙織さん超綺麗だし、これからいろいろ教えてもらえると思ったのに。私が教えられることなんて。でも他に力になれることはあるかも。友達としてね。弁護士だったの？何かトラブルが起きた時連絡して。へえ、弁護士の友達なんて超かっこいい。ありがとう、またね。沙織さん、ご苦労様。おかげで助かった。いえ、事務所まで送るよ。星野君たちと集まった手がかりの整理もしたい。ですね。どちらまで行かれますか？それでは出発いたします。お帰りなさい。やっぱり綺麗だ、沙織さん。女は怖え。沙織君、これからずっとその格好でもいいんだぞ。まともな客が来なくなりますよ。着替えます。創薬センター副所長の橋木は計画的に殺された。梶平の会長が睨んだ通りで、その可能性はかなり高い。それがお前と沙織君で出した結論か？ええ、橋木はアドテック内の論文にデータの捏造というような問題があると疑ってたようです。そして殺される直前までそれを必死に嗅ぎ回っていた。で、実際何か論文に問題あったのか？僕一応その論文見たんですけど、ちんぷんかんぷんでした。今詳しい人を探してます。
ただ論文に問題があるって話はネットでも聞かないですね。それでも橋木はそれこそ重箱の隅つつくように嗅ぎ回ってた。そこでもし何か問題が見つかれば、今頃創薬センターは閉鎖されてたかも。じゃあその何かを隠すために橋木は殺された？いや、論文一つ守るために殺人まで起きるかね。起きるんじゃないですか。アドデック9の論文発表以来、何百億って予算が創薬センターや厚労省に回っているそうです。そんな大金が動くとしたら、人一人死んでもおかしくないです。問題は誰が橋木を殺したかです。直接手を下したのはプロの殺し屋だった可能性が高い。例の黒いレインコートの男だよ。それが殺し屋なら雇った黒幕がいるはずです。ああ、そいつはアドデックナインや創薬センターを守りたい誰かだ。誰かって誰だ？俺なんかには想像もつかないよ。がそういえばセンター長の軌道はアドデックナインの将来性を餌に悪毒稼いでいたらしい。おまけに裏社会とつながりがあるって話まで出てきた。八神さんはめちゃくちゃ軌道を疑ってますね。ふん、叩けば誇りは出るはずだ。もしかしたら新谷も変に創薬センターへ近づこうとして、それで軌道に殺されたってのか？その可能性も考えられます。ただそこまで仮説を固める前に、俺はもっと軌道を探りたい。でもこの間の様子だと僕らもう軌道に近づけませんよ。相手はそれこそ時の人ですし。ああ、だから俺らで無理なら代わりに検察に動いてもらえばいい。え、地検に？頂戴した泉田検事と会うことになってるんでね。泉田検事ってついこの間八神さんを逮捕しようとしてたんじゃ。今もそうだよ。明日もその件で呼び出されたんだ。じゃあ検察が俺らに都合よく動くわけねえだろうが。話の持っていき方次第ですよ。それでもしうまく検察を味方にできれば、俺への疑いも晴れるし万事解決です。一体どうするつもりなんだろう。よ、いろいろ見えてきた気がするね。やっぱ沙織さんに活躍してもらった甲斐があったろ。それでは出発いたします。
黒岩に伝言頼まれてよ。これから東京地検に行ってくれ。泉田検事がお前をお待ちかねだ。なんでわざわざここに来るんだ。電話で済ませりゃよかったろ。虫の知らせってやつが来てな。え？お前がもしこのまま逮捕されたら、その顔も見納めだと思ってよ。演技でもない。まあ、もし逮捕されてもあんたから情報を買ってたとか言わないよ。それが心配できたんだろ。ああ、もし言ったら無所に殺し屋送り込んでやる。あんたにそんな力はないよ。黒岩にいいようにされてるもんな。ありゃ世を忍ぶ仮の姿だ。黒岩がいない今なら答えてもらえるのかな。なんで俺に新谷殺しの疑いがかかってんだ。警察はどんな証拠を握ってる。まさか知らないってことないだろう。いや、本当に俺も知らねえんだ。今回黒岩は側近以外の刑事に全然情報を下ろしてこない。何なんだろうな。そっか。すぐに地検に出頭しろよ。あいにくお車代は出ねえけどな。分かってるよ。それでは出発いたします。お待ちしてました、八神さん。わざわざお出迎えか。私の顔見せて八神君を油断させたいんだって、泉田検事が。あいつ相変わらずだな、そういう小細工が好きなとこ。八神君は今日なんて言われてここに来たの。泉田検事が俺と話したがってんだろ。話によっちゃ俺に逮捕状を出すつもりとか。どうかな。そんな気楽な感じじゃないと思うよ。え？じゃあどんな感じ。例えば集団リンチでも始めるみたいな。おいおい、ちょっと頑張ってね。失礼します、八神さんをお連れしました。ご苦労さん。検事生までいるんだ。どうぞ。なるほど、集団リンチか。あんた方はみんな検事さん。八神先生、黒岩刑事から聞いていると思いますが、新谷弁護士が殺害された件でお呼びしました。ただしこれは非公式な場です。まあお互い知らない仲じゃないですし、軽く雑談するつもりで。軽い雑談ね。でも俺はあんたが望むような話はできないよ。例えば俺が新谷を殺しましたとか、そういう話は特に。そもそも立証責任っていうのは検察にある。なんで俺に新谷殺しの疑いがかかっているのか、
まずその根拠を聞かせてくれるかな。新谷先生が亡くなった夜、あなたは何をしていましたか、八神先生。質問に質問で返すのか。ずいぶん横暴なんじゃ。あなたに事件当時のアリバイはあるんですか。はあ、教令会のヤクザたちが詰めてる KJ アートって会社がある。事件の晩はその近くで若頭の塩屋たちと会ってた。俺のアリバイは連中に聞けば確認できるはずだ。ではあなたの事務所から新谷弁護士の死体が出てきたのはなぜですか。俺に聞かれたってわからないよ。犯人を見つけてそいつに聞いてくれ。だからあなたに聞いてるんですよ。ちょっといいかな。森田健二生、お願いします。八神さん、あなたは新谷弁護士のスマホから発信履歴を盗み見しましたね。新谷さんは亡くなる前、創薬センターに電話をかけていらした。そのことを知ったあなたは間もなくセンターに押しかけて、木戸さんや庄野さんを問い詰めている。なぜそんなことを。新谷が何で殺されたのか自分なりに調べようと思ったからです。それは警察の仕事ですよね。検察や警察には任せておけませんよ。よくトンチンカンな犯人を捕まえてますからね。まさに今の俺みたいの。なるほど。では犯人は別にいると、あなたはそれをこの場で説明できますか。俺はそのためにここに来たんです。ほう、それは頼もしい。検察があんまり頼りないもんで、おかげで苦労させられますよ。始めていいのかな。まあどうぞ始めてください。俺は新谷が殺された背景には大きな前提があると考えてます。ご存知の通り、まず1年前にアドデック9という新薬の論文が発表されました。アルツハイマーを治せるとして非常に期待されている。ところがそれを開発する創薬センターの関係者が半年前ある事件で殺されたことはあまり知られていない。センターの関係者が殺された。誰だ。創薬センター副所長の橋木徹。橋木は神室町でたまたま行き合った相手と口論している姿が目撃され、その後路上に倒れていた。素手で暴行を受けており、病院に運ばれて3週間後に死亡。今も犯人は見つからずじまいです。検事はこの事件を。私は初めて聞いた。まあ確かに大きく取り上げられた事件ではありませんでした。ところでこの橋木という男にはちょっとした裏があった。裏？関西の大手ゼネコン梶平グループの会長のために動いてたんです。梶平は創薬センターを含む地域を再開発する計画を持ってましてね。教令会のヤクザを手駒にして厚労大臣にも根回しを済ませていた。ところがアドデック9の登場で計画はご破産。表に出ない大損失をかぶってしまった。その額1000億。何？そんな梶平にアドデック9を潰してみせると豪語していたのがこの橋木です。そして橋木は神室町で暴行を受ける直前、もう一人のセンター関係者と会っていた。店で橋木と飲んでいたのはアドデック9に深く関わっているこの人物です。泉田健二は見覚えがあるはずだ。
彼は3年前にセンターで起きた事件の目撃証人だった。生前の被害者枠という老人を見たと証言していた。覚えている。小野って研究員だ。ああ、そしてアドデック9の開発ユニットリーダーでもある。この小野に葦木はアドデック9の論文には何か問題があるはずだと詰め寄っていた。問題というのは？例えばデータの捏造や薬の効果のでっち上げ。そもそもアドデック9は創薬センターの閉鎖話が出た途端、突然センター長の軌道から発表されたものです。葦木はそれをできすぎと考え、裏をしつこく嗅ぎ回っていた。ただその動きはアドデック9に莫大な利権を見込む人たちにとって非常に目障りだったはずです。じゃあ葦木は計画的にカムロ町で殴り殺された？よかった、そう考えるのは俺だけじゃなかった。あなたもそう思ったわけですね、泉田健二。こうなるとアドデック9の周りには何か随分と深い闇があるんじゃないかと思いません？ここで新谷の話に戻ろうか。新谷も死の直前、創薬センターに電話をかけて何かしらの接触をしようとした。そのことももしかしたらアドデック9の闇に潜む誰かを刺激したかもしれない。そして葦木同様、邪魔者とみなされたっていうのはどうです？つまり俺が言いたいのは、アドデック9を守るために誰かが邪魔者を消している可能性があるってことです。もしそれを検察がまるで検証できていないんだとしたら、俺を逮捕する前にまだやるべきことがあるんじゃないのか。そうだろ泉田。それでも今すぐ俺を逮捕したいんなら、その根拠を教えてくれ。あんたらには十分頭数が揃ってんだから。興味深い話ですね。大変興味深い。私たちが知らない情報もあった。よく調べられてますね。必要なら俺が持っている情報は全部渡します。相手は世間に支持されて今をときめくアドデック9だ。その闇を調べるなんて一介の探偵には荷が重すぎます。泉田健二じゃなく、あなたとならうまくやれるかも。調子に乗るなよ八神。失礼、大事な電話だ。もしもし。そうですか。ええ、ご苦労様でした。それじゃ。実を言うと、新谷弁護士殺害犯についてはすでにもう裁判所に逮捕状を請求していたんです。今の電話は無事に受理されたという報告でしてね。これだけ言っても俺を逮捕するのか？逮捕するのはあなたじゃありません。え？ただあなたにはちょっとした役割があったんです。もちろん事件解決に向けてのね。よく聞けよ八神。新谷を殺したのはな、カムロ署の綾部だ。何？死体から出た弾は綾部の銃で撃たれてた。間違いない。奴が新谷殺しの星だ。